さすがの目利きですな。霊源新たかなカシネの森は戦に倒れた武士を傷んで植えた木々からなるという。しかし今蒙古がこの森にある木々を切り倒し船を作ろうとしている。捕らえた対馬の民を乗せて遠い異国へ連れ去るための船だ。クロードは死した武士の魂と哀れな民のため立ち上がり、吹きすさぶ大風のごとく蒙古兵に切りかかった。さまよっている仲間の命を救った。止まらぬ早業だ。ここで休めるな。力を合わせるぞ。クロードはいかなる戦いであろうと備えを怠らない。
を見逃さなかった。この敵は逃げも隠れもせぬようだ。自分の怒り、イザナミの命け。敵の新手が姿を現した。たちの錆となれ。クロードは狙いを誤たなかった。クロードには気の休むいとますらない。人たちであった。八幡の怒り、我がたちを浴びよう。
めて倒したか。力を合わせるぞ。これでクロードを殺せると敵は固く信じている。八幡の怒り。クロードの前にムクロが次々と積み重なる。八幡の怒り。クロードは息つく間もなく戦いに備える。相手であった八幡の怒り。クロードが雷ずしのごとき一打ち。最後の敵を斬ると、辺りは静まり返った。敵の新手が姿を現した。ただ最後、敵に逃れる術はない。
風切りにした。敵が陣を奪った備えを怠らない。クロードは彼方から静かに敵を葬った。さらなる敵勢が姿を現した。傷を癒せそうだ。敵に逃れる術はない。クロードは次なる敵を一目見るなりゆっくりと息を吸った。
クロードは倒れたが、かろうじて息はしている。さらめの言い訳、クロードは戦いに備え立ち上がる。クロードはふと気づいた。さらなる敵が向かってきている。死は彼方から敵の体を貫いた。八門の怒り、ついたぞ。敵の掩兵が近づいている。クロードの陣所が少しずつ破られる。クロードの兵具が的を射抜く。
敵は退く気など微塵もないようだ。力を合わせるぞ。クロードは倒れたが、かろうじて息はしている。刺さなかったことを敵は悔やむことになる。クロードは狙いを誤たなかった。戦いが終わり、クロードは太刀を鞘に戻した。クロードはいかなる戦いであろうと備えを怠らない。クロードは深い傷を負った。これでクロードを殺せると敵は固く信じている。ハチの錆となれ。
なれ。クロードとの戦いで敵は多くの精鋭を失った。こっちだ。クロードは手強い敵どもを打ち倒した。だが誠の勝利へと至る道は長く、さらなる敵が待ち受けている。